いたしました。それでは車体を移動します。皆さんの方にゆっくりと動いてきます。次に車体の場所まで移動します。新幹線の空中を移動する姿をよーくご覧ください。それでは車体を北側に移動します。続いて車体を下げます。通常の検査ではこの後車体と台車との結合作業を行いますが、本日は時間の関係で実施できませんのでご了承ください。では、突然ですが、ここで皆さんに浜松工場の新幹線についてのクイズを出したいと思います。皆さんぜひ参加してください。第1問目。浜松工場は昨年